匂わせね、これ匂わせなのかな、映ってもいないしさ、映ってた私は顔から真面目な顔なんだよ、もう全然なんだよ、すごいさあ、私の見てるせばもう無理だよ、もうやり直せないよ、もうやり直せないよ、やり直せるかもしれないじゃん、もうやり直せない、だから明日はねライブがあるでしょ、うん、ね、あのオンエアもあるよね明日確か、あのノイミーちゃんと、あ、そうだ、12、あ、明日12だって、はい、明日中にあります、ね、ノイミーちゃんとあの私とアーリンでやった、ああ、もう爪痕残してき てくれたんだろう、番組でよし見てようぜ見れますかね、見れるんですかね、時間的に私たちは見れないか な, ないかな、ライブ中何時だ、はい、あでも見れるか、ね、21時とかじゃん、ノイミーちゃんの首を絞めて怒られてるねえ、嘘情報だよそんなことないですけど、そんな動くないですよ、はい、本編でもなかったですから、ね、収録でもなかったです、カットなんですそう、ライブのノイミちゃんのライブの後はノイミちゃんの親があったりだとか、その次の日は沿線旅の来たー、どうなんだろう、どういう、今回ちょっと ねメイクの竹内さん、古谷は脱落しましたからね、脱落しましたからね、すごいよ、あの次の日に北海道でライブして筋肉痛なしでしょ、なしです、すごいね、すごくない、どんだけ普段歩いてんだって話だよね、体だけは頑丈なんでね、羨ましい限りだよね、そうで13、14、15日は木梨さんとあーちゃんと私のやつが回るし、あ、またそうか、やついフェスも先日発表されましたし、うん、あとあやカーニバル、あのイコールあやカーニバル、22時半、あやカーニバル来てほしいね、うん、これ本当に来てほしい、ちょっとこれ本当来てください、うん、来てください、もう本当に来て、はい、すごいからね、あのやることがちょっとたまげますからね、うん、あの入場時から、いや私も話でしか聞いてないですけどな、ざっくりとした、はい、めっちゃ本当に絶対見てほしいから、高木ファンだってね、もう高木さんのアイディアですからね、あ、私のブロックはそうですね、そう、あれはもう久々の、あー、で三河市ランチタイムも絶対見てほしいな、ランチタイムの意味も分かったらこれ、レンジャーファン、ランチタイム楽しみって言ってる、そう、絶対だって見れないような私が見れると思うよ、うん、そうだから結構いっぱいあるんですよね、川崎アゼリアでやった時の高木れにちゃんに見せてやりたいよね、ランチタイムの高木れにを、うん、え、本当に見せてあげたい、 ね、あとね、来週はモリフさん、モリフの武道館もありますから、そうだよ、黒部だよ、あ、そう、のど自慢もありますよ、日曜日、うん、ね、のど自慢もありますよ、てんこ盛りだね、てんこ盛りです、なので見てくださいね、1週間はちょっと忙しいですよ、皆さん、ももクロ尽くしですよ、5番川上明、優しさかもしれない急に始まったけど、いい玉、ベーゴマ、何何何それあれ、え、優しさ、紙芝居、何それ、水谷豊さんだよ、わかんないよ、わかんないな、時代がちょっと違うかもしれない、おい、10違うだけだろ10も違う、結構あるよ、10は、うん、はい、でも黒部行こう、はい、のど自慢見るよとか、のど自慢も見てください、水谷豊さんって分かってる方もいらっしゃいますよ、はい、ね、結構川上さん世代多いですからね、黒部行っていいかな、いいと思う、ドゥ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 ン、はい、ということで、まあそんな感じでね、いや今日久々にインスタライブができてよかったです、明日も明後日もいろいろね、ももクロ盛りだくさんで皆さんにお届けしたいと思うので、ぜひぜひチェックしてみてください、ということで、あの今日もね、締めにゴーゴーヘブンを聞いて、いい夢みんな見てくださいね、最後にちょっとあの眠りにつく前にアカペラのゴーゴーヘブンお願いしますよ、ちょっと待って、え、そうでしょ、この流れは、嘘じゃん、みんな見てくれてんのに、サビからゴーゴーヘブン、ちょっとアカペラで、はい、嘘
歌っていけない人なんだよ。リアルファーストテイクですよ。ねえ待って本当だ。リアルファーストテイクだ。本当に加工したくなっちゃうもんだって。でも顔加工しても顔ね、歌は声は変わんないもんね。なんでそんなこと言うの？声が聞こえなくなるから加工したら。はい。じゃあみんなで歌おう。みんなでは無理でしょ、これ。なんで、お願い。ねえ、待って、本当に違う。雰囲気で行く。そういうのってさ、私がさ、勝手にさ、主導で歌い出せばいいんだけどさ、振られるとさ、恥ずかしくなんない。え、なんで、なんで。じゃ目つぶってる、目つぶってる。なるほど。そういう問題じゃなくない？みんなも目つぶればいい。耳の穴かぽじって目つぶっててやるよ。じゃあ今日の締めにね。ここヘブンどこまでも行こう。ヘイエイ。歪んだこの世界から抜け出していつかたどり着きたいよ。いいじゃん。はい。なので、皆さん、今日も夢で会いましょう。じゃあ、またね。また。何かのタイミングでインスタライブしたいと思うので、ぜひぜひその時は見てください。お付き合いありがとうございました。おやすみなさい。バイバーイ。おやすみなさい。